やあ、刹那圭介だよ。今回は生放送でしょぼんのアクションをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。生放送で公開収録っていう、もうすごい緊張した状態でやっております。はい。しょぼんのアクション。実は俺、しょぼんのアクション自体は知っとんやけどね、全然やったことないよね。こういう初見殺しアクションとか、そういうすごい苦手やけんね。多分全クリする前に投げ捨てるぐらいの感覚なんですけど、今回ちょっと挑戦してみたいと思います。まあ最後までクリアできんでもいいやっていう感覚でやっていきたいよ。いきますんで、もうクリアまで頑張ろう的な生放送じゃないんでね、動画じゃないんで、そこはよろしくお願いします。しょぼんのアクション、実は俺動画とかで見たことないんでね、初見なんですよこれが。まあ、初見殺しなことは分かっとるけん、まあとりあえず初見で最初から問いようわけなんで。初見じゃなかったら初見殺しの意味ないね。やっていきたいと思います。クリック。クリックじゃねえわ。ゲームの音量どうですかね？ただ生放送の方では。収録の関係上、この音量がちょうどいいんやけど。とか言いながら敵を二人倒す。アイテムと、ちょっと待って、おい、お前、あいつ絶対取ってやるぞ、お前。絶対取る、届かへん。ここはいけるんやな。よいしょよいしょ、コメント OK です。ちょうどいいんやね、音 OK。 よかったよかった。ちょっとブロックおかしいよ。ブロックはちゃんと壊せる。ここはちゃんとポイント、これポイントってもう1アップとかないよね。4回ぐらい。あい、敵出てきたんやけど。アイテムかと思ってよう見て、敵なんやけど、これすごい邪魔なんやこれ。よいしょ、もうあいつ無視して飛んでいこう。あっ、ちょっと待って、これなんか出てきたんやけど、変なの出てきたんやけど、弾幕張られた。こういうことか、初見ゲームって。よっしゃ、こいつら無視でいいや。もう、あ、出てくんよな、これ忘れそうにやっとったよ一瞬。よいしょ、オッケー。分かった分かった。よし。ちょっと待って。トランポリン。お前頭トランポリン乗せとん。すごい跳躍力です。なんかここだけで楽しめるな。よし、行こう。これ怖いな。いつ初見殺し来るかわからん。ここ来る？ここ上からサメがポーンって言って、こいつ処分を食うとか、そういうのない？あ。危ない。今の初見の仕方は悪いような、動画的に。飛んでジャンプして落ちたらまだまだ面白みはあったんやけど。そういうに恵まれてないタイプやな俺。敵キョル、ここ安定のジャンプ、よし。でここアイテム、ちょっと待って、今のちょっとおかしいない。チック何年やねんここ。チック何年のステージやねん。ちょっと管理してないだろ。管理人とかおらんだろこれ。管理人投げ捨てとるみたいな、このステージ。ちゃんとそういうところを修理とかやろうぜって話よ。確かここジャンプしたらここにブロックがあったんよな。よっしゃ、よかったよかった。このブロックの出し方が一番いいんだ。ブロック出すのうまいなこれ。確かあれやな、ここにおったら落ちてくるんだったよな。どのタイミングで落ちてくるのこれ。こう取って、これ取ろうとしたら落ちたんよな。まずい言ったや。しかも大きいなさんのやな。よいしょ。これあって、今当たらんかったんや。そのままいっとったら当たらずに進んどったのに。ちょっと反応してしまったね。反応したけん逆にダメだったよ。あれこれ、チェックポイント変わった？あ、ここは敵でできよったか。忘れとった。忘れとった。いろいろありすぎて忘れとったよ。今のクジラの、クジラかな、足かちゃうな。まあいいや。よいしょ、オッケー。それでよし、それでいいや、それでいいや、それでいいって。俺の老いぼれも言おったわ。確かここブロックだったな。よいしょ、あっ、痛くそ。ブロック出すプロかと思ったよな俺。全然あかんねえ。ここ無視でいいだろう。あっ、またこの閉じる、こいつが出てくるところを忘れとったけど、なんとかなったわ。危ない危ない。これこう
どうする、どうする、調子乗り始めた。どうする、あ、待て待てだ、まだ待てだ、あ、残金マイナスになったもん、これマイナス5になってる。マイナスって何。すごいな、ショボンってマイナス属性なのかな、意味わからんけど。よいしょ、ここなんよな、なんかここでミスんよな、こっちギリギリで、ギリギリで、ギリギリ、よし、うまい、この出し方がうまい。よし、キノコどうせ取ってもあれなんだろうって考えたら、もう無視取っていいでしょう。これ下からなんか出てこんかな、あ、出てきたやん、出てきた、危な、まだ序の口なんこれ。まだ序の口言われたけど。いや、恐ろしいこれ。なんか某亀のやつがおるんやけど、でこれ中間取って、中間はちゃんとあるんで、このゲームさすがに中間なかったら鬼畜じゃわな。まあ、あれあれ、これエレベーターなのかい。なんか亀のやつが戦闘機ってなんかジェットストリームアタックしてる。あら、あっ、あっ、危ない、危ないやないかい。よいしょ、もうアイテムいいよ、アイテムは絶対ここなんか出てくる、絶対何か出て、絶対何か出てくる、これ絶対何か出てくる、何か出てくる、出てこんのか、よかったやん、出てこんのやな、よし、あ、出てこんかったよ、本当に出てこんかったわ、買いかぶりすぎか、もう何か出てくるような気がするな、こういうところみたいなさ。よいしょ、あっ。完全に油断しとったわ今、そういうパターン来たか。忘れとった、忘れとった、忘れとった、そうじゃ、ぬ、あ、あ、抜けるんだったな、床抜けるんだったな、あ、ちょっと危ない。確かここ出んのだろ、何も出んのだろ、でここなんじゃ、こうしてもしかしたら落ちたらあかんパターンな、ここから降りたらあかんパターンなのかな。ほら見てみ、なんとなくそう思っとったんじゃ、なんとなく思っとったんじゃ、あ、上のやつ出してそれを足場にしてどかまで飛ばなあかんわけだな、オッケー。なんなんこのゲーム。こうやってここか、ここやね、でここでここをこういって飛び込んでって越えてもいいんだろう普通に、でここで足場を作るんだ、お、よし、でここをこういけばナイス、ちなみにどかには入れない、アイテム、あれ何がうまいんやお前。てかお前して背景じゃない、いやー、マス取った、まだマス取った。まだマス取った。何気にこのコーラ野郎俺に後について落ちてったな、さっき。何、よし、よし、ここで足場を作る、オッケー。確かここは問題なしで、問題はこいつやな、下取ればいいんだ。おい、ようやくクリアじゃ、ようやく、ニマニマなんちゃらとか、いやいや、なんなんあいつら上から降ってきよった4体も。あ、まだ回しとった。まだ回しとった。もう何回ますやん、これで4回目ぐらいなんやけど、俺の応募記憶量、記憶能力の悪さすごいな。あっ、そういうしょうもないミスしてんでも。こんで、よし、足場出した、足場出した、足場出して、もうこの辺はもういいよ、この辺は。よいしょ。で、ここは問題なしに飛んで、こいつ敵や禁止だ、くぐってっての、ここ敵が4体も降ってくるよね。どの辺で降ってくるんだろう。よっしゃ。あー、避けれんかった、プークスクスクって笑われた、あー、敵にまで笑われたんだ、クソ野郎、クソ野郎。よいしょ、いい感じ、いい感じ、いい感じのワイヤーアクションや、ワイヤーアクション、俺、よいしょ、でもってここ飛び越えての、ここ下くぐっての、よっしゃ、クリアが見えてきた気がする、ここで降りたい、よし、オッケー、いい感じ、ここ4、ここ4体をうまく退いてと、オッケー、ようやくこれやん。このステージ10分もかかった、10分、10分ちょい、10分もかかってないんか、
ようやくクリアか。何今の魔漢交差ボトンできた。カメハメハかな。なんか飛んできたよ。向こうに孫悟空とかピッコロあたりのなんかがおるんや。なんなら、ショボンのアクションすごいな。よいしょ。まあでも、この階段は危ない。なんとなく攻略できるようになってきたな。よし。これはどうすればいい？もうあれかな。上のてっぺん狙わずにもう下に降りてしまうようなパターンかな。クリアじゃ。ちょっと待って。ちょっと待って。トゥルルルルでも入っていくところじゃん今。なんかいつでも飛んでいったやつが出てきたんやけど、今さら落ちてきたんやけど。すごい対空してから時間差で落ちてくるパターンのやつだったんだ。何やあれ、新兵器や。どっかの国の新兵器や。怖いわ。よいしょ。でここはこの辺りだ。もういった。ここの辺。よし、ここ飛んで、よいしょ、よいしょ、よし。で下を降りて、こっから問題なんだ。動かせるんやな多分。あれ動かせへん。ちょっと待って、これ動かせへんの。え、なんか別のゴールの仕方とか必要ある。飛び越えんかったらゴールできんの。逆に聞こう、どうやったら飛び越えれるんかって話よね。飛び越えれるん。ショボンにそういう跳躍、跳脚力、跳躍力あるん。ショボンやで。このなんか、短足やで、これ。短足やもん。飛び越えれるん。大体ビームに阻まれるんやけど。ビーム、危ない。飛び越えなあかんのか。どうやって飛び越える。これって B ダッシュときにはあるんかな。 Z と X ってダッシュなんかな。説明書ちゃんと読んでないな。いけー。あ、いけた。危ない。まだなんか弾幕あったんやけど。危な、弾幕の忘れたわ。よかった、当たらんでよかった。入れんだよなこれ。上でもジャンプできるんだよこれ。初めて知ったわ。ってことはチェックポイントもなしに次行けってか。あれ、これ終わり。あれ、これどうすればいい。あ、終わっちゃったこれ。え、終わりこれ。あ、これ下降りればいいのかい。え、どういうこと。ゴールに捕まって何、どういうこと。積んじゃったんだ今の。積んだとか。ゴールの仕方がすごいいまいちわからない。え、どういうこと。捕まらなあかんの。行き過ぎたパチンって何。まじ、あ、忘れとった。こいつ敵だった、忘れとった。こいつさらっと地味にさ、存在感薄いよね。雲だからね、白だからね。ショボも白か。まあ、わかった、わかりましたよ。あっ、わそった、これも丸まそったわ。ちょっと慎重にプレイしすぎた、これ。もうやな。そう、鳥のこと、わそった、鳥のこと。よいしょ。山内くん。雲が落ちて下越えてここで降りてくる。よいしょ。え、なんてゴールを飛び越えてゴールに捕まれてどういう、よわからん話よ。え、どういうこと。もしかしてこの棒は飛び越えなあかんのやけど、あの入っていく、うえー、マガンコーサッポ。どういうこと。飛び越えてからのポールに捕まるでもう矛盾してない、それもう大層な矛盾やだそれ。一時期エントの神様に出会ったあのありえないけれどもありえるみたいに感覚ないんやけど。なんだそれ。
どうすっかな。とりあえず魔漢コーサップ避けた。魔漢コーサップもギリギリで避けて足当たってなかった今。どうする。飛び越えてからのポールに捕まる、どういうこと。飛び越える。でそういうことなんだ。多分、ああそうか、右側で捕まる的な。右側で捕まらなあかんなんだ。そういうこと。むちゃくちゃやん。何その、右左のキーのコントロールセンス問われるやな。ようわからんこのゲーム。わあわあ、よいしょ、これやろう。どういうこと。魔漢コーサップ避けなあかんな、とりあえずは。よいしょ。どうなる。飛び越えられてない。いけ。あZ を押すタイミング悪すぎだろ。飛んでない、飛んでない、飛び降りただけ。さあやばいなこのゲーム。さぞかし作った人はもう笑い喜ぶだろうな、見よったらさ。本当本当あかんわ。あー、しまった。性能の差だな、遅すぎるんだよって。ガンダムで言うようなセリフやな、性能の差だなとか。ガンダムの性能のおかげで倒せたんですよ。あれ、ごめんなさい、ここやな。オッケー、よいしょ。でここを飛び越えて、ここは間をすり抜けて、ここはこの辺、よいしょ。俺これでもってここじゃ。魔漢コーサップオッケー。どういうことになるんかな。ここだ。でこう、ちょっと待って、止まれ、上から吹いようよ、上から吹いようよ、なんか知らんやつが上から吹いようよ。もうどうすればいいかちょっと分かってきてなりには分かってきてないような、分かるんやけど分からないみたいな感じになっております。 1+1 を2にするような感覚、意味分からん。よいしょ、 OK。 次や。あ、ちょ、え、ほんま、ジェットストリーム、やばい。よいしょ。あ、忘れとった、魔漢コーサップ忘れとった、魔漢コーサップのこと忘れとったわ俺。ピッコロおるんじゃわ、向こう側にピッコロおるんじゃわ。あー、ピッコロもうゴールさせてくれ。ここ飛び越えて、ここ間をすり抜けて、よいしょ、 OK。 こいつ潰したら楽にいける。でここだ問題は。ピッコロ、あ、ピッコロ来いや、ピッコロ来いや、チャージしようんじゃねえわ。おっしゃ、来た、オッケー、避けた、避けた。さて、ここだよ。どうすればいい？そこだ。あかんかった。やばい、むずいな。多分、俺、あれやな。飛び越えて、多分、この辺で左押せばいいってところが、多分、早すぎるタイミングなんだろうな。もうちょい遅く。てかぶっちゃけもう飛び越え、完全に飛び越えたなって思うまで右に落ちてもいいと思うよな。やばいな、この枠だけ収録生放送、この枠で終わらんかったらもうその枠で終わらせてしまうっていう、そういうルールでいきますんで、ちょっと早いことをやらんかったらクリアできずに終わってしまいます。あっ、あれ取った、手だよーわっ。そう、あの野郎、俺をバカにしようって、天下のショボン様やぞ。あ、しまった。あやば、グダグダ、めっちゃグダグダ。はい、頑張りますよ。そこでここでこうジャンプして、よいしょー、ここ間抜ける。
多分動画にしとると動画にしてアップするときには結構カットするからね。あーしまった、マスとった、マスとったじゃないわ、綺麗に避けれんかった、ブックスクスやって、こんだけミスとった動画にし、うん、忘れたわ、忘れたわ忘れすぎのレディオ、よっしゃ。あ、今更やけどちょっと思いついたことがある。このゲームバックステップの神様できるかな。バックバックデートバック、よし頑張ろう。滝の部分はもう動画にするときはもうカットやな、カット安定やな。ここはこう飛んで間をすり抜けるんだよ。でここは出てくるんだよな、出てくるところや。よしオッケー、テラワイトロスなんて何回も言われてたまるか。さあできました。ここを魔漢交差っぽよけて、右やな、頑張って右でストライ、どうするかな、どうするかな、どうするかな、とかやってるうちに生放送あと5分になっちゃったね。28分ぐらいまで頑張って、残りはちょっと挨拶の時間で頑張らなあな。さあどうする、ちゃんと飛べるんかこれ。しょぼん、どっかでさ、跳躍力アップのアイテムとかなかったんかな。あっても飲んだ瞬間毒で死にそうやけどねこのゲームの場合。マガンゴーサッポ、マガンゴーサッポ、オッケー、もう全身全霊を込めたダッシュを見せてやりたい。よいしょー、なんか違うな、やばー、これ飛び越えれるん、よっしゃ頑張ろう。あれやね、飛び越えて左に移ろうっていう考えが、わそったわそった、話すのに集中しとってわそったあれや、ほんと右に飛ぼう、もう飛び越えてもう引っかからんでいい、あーあーもうちょっとグダグダになるよ。ほな視聴者さんは許してくれへんよ、終わらんな、終わらんかっても、もう動画にアップするときもさ、終わらずにちょっと、もう未完の状態でも生放送終わるんで、次枠とかやりませんので、もうその辺はちょっとご了承。はい、よいしょ。ほんと敵のコメントうざいぜ、おりゃ、魔漢交差、いやーやばい魔漢交差っぽももろに食らってしまったどうするかどうするか、ここ来るところで、やばいな、あと1分ぐらいしかない。魔漢交差っぽ、魔漢交差っぽの避け方も訓練しとかなあかんのに。そう、魔漢交差っぽにやられ始めた。そうピッコロ目ピッコロ目いつの間にか修行しとるよ。俺から何回も死んどる間にさ、精神時の部屋でも入ったんかなよいしょ、魔漢交差っぽを避ける、綺麗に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 飛んでこん、よし危ない、これ飛び越える気でいいかな、まずいよこれ、ラストチャンス、あれこれ見つかんじゃね、ダメじゃね、あ、いけたわ、いけたんこれ、落ちてこんかった、やったやったやった、2つ目のステージ来たこれ1つ目のステージで終わりじゃないんじゃこのステージで終わりじゃないんこのステージで終わりじゃないんか、この処分のアクション、これ次は普通は次は食いかなあかんとこなんやなはい、でも俺はここまで次この続きをやるかはやるわりかりませんが、とりあえずここまでとさせていただきますまあちょっと
YouTube とかの方でちょっと好評ならばも続きやっていきたいと思いますんで、どうすか。まあ、とりあえず今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週明け。どうも、暴れん坊のサンタクロースです。宣伝というプレゼントします。この動画は刹那圭介の実況動画です。刹那圭介のチャンネル登録をしたいという方は俺をクリックしてくれ。皆さんのチャンネル登録お待ちしております。ジングルベル、ジングルベル、腰にくる。